SEO って素人にはできないと思ってませんか？いいえ、誰でもできるんです。困った問題の解決方法は感謝。信じなくていいですよシリーズ。嫌がらせをする上司がいるとします。周りの嫌がらせをしない人に感謝してますか？嫌がらせをする上司にありがとうございます。感謝してます。と言いましょう。するとなぜか、嫌がらせは終わります。感謝すると、問題が終わるのが、世の中の仕組みです。嫌がらせする上司は、感謝することを教えるために、存在していたのです。そして、感謝して、一つ問題が解決すると、魂レベルが一つ上がります。癌に対しても感謝。癌の人は、癌になってない体の部分が、たくさんあるはずです。癌じゃないところに感謝します。そして、癌に対しても感謝します。癌は、健康な体の部分に、感謝することを教えるために、できたのです。なので、体のすべてに感謝すると、癌も消えます。子供ができない問題、子供が欲しいということは、旦那は良い人のはず、シュートさんも良い人のはず。それで、子供ができないのは、旦那に対して、おシュートさんに対して、ごシュートに対して、家族に対して、感謝の言葉が足らないのかもしれませんね。旦那に、いつもありがとう。シュートさんに、ありがとうございます。と、言葉に出して言い続けましょう。きっと子宝に恵まれますよ。感謝できたとき、問題は解決する。それが、神様がお作りになった世の中の仕組みです。今日は、魂のレベル、この世界の仕組みです。では、今日も素敵で有意義な一日をお過ごしください。最後まで見てくれてありがとう。このビデオは毎日発信してます。チャンネル登録して明日も聞いてくださいね。きっと、あなたに幸運が訪れますよ。